名古屋ドームです。中日ドラゴンズ対読売ジャイアンツ、1回戦の模様をお送りいたします。ドラゴンズの先発は右の小熊、対するジャイアンツの先発は右の山口、この両投手の投げ合いです。さあ、まもなく試合開始となります。右の小熊、今シーズン初のマウンドに上がりました。ジャイアンツ打線相手にどういった投球を見せるのか。まずは1回の表、先頭バッターは4、通算100号本塁打まであと9本としています。第1球投げました、危ない球。第2球投げました、2球目空振り、少し迷ったか。第3球を投げた、スライダーボール。次が4球目、投げた、見送ってボール。第5球投げた、決まってストライク。投球はこれから6球目、打った、高橋取りました。これでワンアウト、ランナーはありません。さあ、リプレイです。バッターは2番吉川。第1球投げた、ストレートはボール。まずは外角低め。第2球投げた、ストレート。第3球打った、流し打ち、ファールボール。次は4球目投げました、打ちました、いい当たり、センターへの打球、ヒット。吉川、いいバッティングを見せました。さあ、ワンアウトから先制のランナーが出ました。第1球初球決まってストライク。第2球打った、当たり損ない、二塁送る、二塁フォースアウト、アウト、ダブルプレイ、スリーアウトチェンジ。では改めてリプレイをご覧いただきたいと思います。ジャイアンツ無得点で終了です。右の山口、今シーズン初のマウンドに上がりました。ドラゴンズ打線相手にどういった投球を見せるのか。1回の裏、これからドラゴンズの攻撃に入ります。トップバッターは平田、初球打ち引っ張った、打球はレフトの左へ、ヒット。バッターランナー1塁蹴って2塁も狙う、平田ツーベースヒット。ジャイアンツ先制のピンチを迎えます。バッターは2番京田。第1球打ちました、初球打ち、レフト前に出る、掴みました。これでワンアウト、ランナーは2塁変わりません。第1球外角高め、際どい球、ボール。第2球投げました、2球目空振り。第3球を投げました、流し打ち、どうだ、マギー交代、ファー。第4球を投げました、インコース低めいっぱい、見逃し三振。まずは二塁牽制、タッチはセーフ、二塁はセーフ。第1球投げました、初球スラーバー空振り、セカンド牽制、二塁タッチはセーフ。第2球投げた、これもしかし空振り、これで追い込みました。投球は3球目、投げた、アウトロー、ストレートは外れてボール。第4球を投げた、打った、これは強烈、入れば先制だ、さらに伸びていく、入った入った、ホームラン、今シーズン第1号先制ツーランホームラン。白球は無情にもスタンドへ、ストレートを完璧に捉えられました。素晴らしい一発をベンチも祝福、いやー、さすがというホームランでした。では先制の場面、映像でご覧いただきましょう。バッターは5番アルモンテ。第1球投げた、初球空振り、タイミング合いません。第2球打ちました、取りました、これで3アウト。1回が終了しまして2対0、ジャイアンツ先制点を奪われています。
2回の表2点を追いかけます。ジャイアンツの攻撃、この回のトップバッターはマギー。投げた、完全に外れた、ボール。第3球を投げました、ストレート。次は4球目、投げました、きた、いった、一直線、入った、入った、ホームラン。今シーズン第1号ソロホームラン。レフトスタンドに叩き込んだ。ヒットを逃しませんでした。さあ、チームメイトからも祝福を受けます。リプレイをご覧ください。右のバッターボックスは5番ゲレーロ。第1球投げました、カーブはボール。投げました、高めギリギリいっぱい、ストライク。第3球は3球目、空振り、バッター追い込まれました。次は4球目、投げました、スライダーボール外角へ。第5球投げた、変化球、空振り三振。バッターは6番岡本。第1球投げた、ボール。まずはアウトロー。第2球投げた、ボール。同期は3球目、投げた、見送ってストライク。投げた、低め、ボール。第5球投げました、決まってストライク。投球はこれから6球目、打った、レフト落下点に入りました、取りました。これで2アウト、ランナーありません。バッターは7番長野。長野、背番号7。第1球投げました、フォークボール見送ってストライク。さあ次の投球、ボール、インローへ。第3球を投げました、アウトコース低め、外れてボール。投げました、直球空振り。第5球投げました、ストレート、空振り三振。2回の表が終わって2対1、ジャイアンツこの回点を返しました。2回の裏、これからドラゴンズの攻撃に入ります。この回の先頭バッターは高橋、ボール。第2球投げた、決まってストライク。第3球を投げた、ボール。第4球を投げた、アウトロー、空振り。追い込んでから投げた、渾身のストレートを見逃し三振。右バッターボックスは7番福田。第9投げた、初球を打ちました、右中間へ持っていきましたが掴みました。これで2アウト、ランナーありません。バッターは8番松井。第9危ない球。第2球、2球目空振り、タイミング合いません。第3球は打ちました、これは内野ゴロ、グラブ弾いた、そして今拾い直した、1塁はセーフ。記録はピッチャーのエラー、ピッチャーのエラーです。第9投げました、変化球ストライク、インローへ。まずは決めてきました。第2球投げました、2球目ストライク、これで追い込みました。追い込んで第3球をアウトローの直球はボール。第4球は打ちました。第5球投げました、アウトコース高め、スライダーは外れてボール。第6球を投げました、インコース、見逃し三振。2回の裏が終わりまして2対1、ドラゴンズこの回無得点です。3回の表1点を追いかけます。ジャイアンツの攻撃、先頭バッターは小林。第1球投げました、まっすぐ見送ってストライク。第2球投げた、見送ってストライク。第3球は打ちました、1・2塁間ライナーで破った、ライト前ヒット、小林ナイスバッティングです。さあノーアウトで同点のランナーが出ました。まずは1塁牽制。第1球外角低め、ボール。第2球投げた、ここは送りバント、ピッチャーの左へ転がした、一塁へ送る、
一塁アウト。スコアリングポジションにランナーを送ってきました。ジャイアンツ同点のチャンスを迎えます。第9球投げた、ボール。第2球投げた、2球目空振り。投球は3球目投げた、打ったいい当たりだ。センターへの打球、センターバック取りました。ランナー2塁に戻ります。これで2アウト、ランナーは2塁変わりません。第1球初球スライダー空振り、思い切って振っていきました。第2球投げました、見送ってストライク。早くも追い込まれています。危ない球。第4球を投げました、直球空振り三振。先ほどのプレーです。3回の表が終わって2対1ドラゴンズ1点リードは変わりません。ドラゴンズこの回1番からの高打順になります。トップバッターは平田。もう第2球空振り。投球はこれから3球目、3球目ストライク。第4球を投げました、ボール。投球これから5球目、打ちました。岡本下がっていった、ヒットになります。平田いいバッティングを見せました。バッターは2番京田。第1打席はレフトフライに倒れています。第1球投げました、外、ボール。第2球あーっとショーフライになった、掴みました。送りバント失敗。これでワンアウト、ランナーは1塁変わりません。第1球投げました、外角へストライク。第2球打った、ボールはライナーで右中間へ、ヒット。ボールは中継、大島ナイスバッティングです。ピンチを広げてしまいました。第1球投げた、見送ってストライク。1球目ストライクからインローギリギリいっぱい、ストライク。軽く追い込んでまいりました。投げた、ボール。次は4球目投げた、打った。岡本バックしていった、スタンドに入りました。ファール。投げた、打ちました。セカンド右へのライナー。これで2アウト、ランナーは1塁2塁変わりません。第1球投げた、初球フォークボール空振り。少し迷ったか。1球目空振りから、あーっとキャッチャー取れない。小林今拾った。2アウトランナー2塁3塁に変わります。膝元外れてボール。第4球を投げました、真ん中決まってストライク。追い込んでから投げました、流し打ち取ってアウト、スリーアウトチェンジ。名古屋ドームからお送りしております。中日ドラゴンズ対読売ジャイアンツ、3回まで終了しまして2対1ドラゴンズ。ゲームは中盤戦に入ります。先頭バッターは坂本。第1球初球見送ってストライク。まずは見送りました。初球ストライクから外角球空振り、バッター追い込まれました。投球は3球目投げました、低めの球見逃し三振。ここは3球で仕留められました。第1球投げました、外れた、ボール。第2球投げました、2球目ストライク。投球は3球目投げた、アウトコース低めストライク。タイミング合いません。次が4球目投げた、スライダー、ボール、低め。第5球投げた、追っつけて打つ、ファールボール。投げた、ボール。投球これから7球目、打ちました、鈍いゴロ、福田掴んだ、一塁送球アウト。これで2アウト、ランナーありません。バッターは5番ゲレーロ。第1打席はスイングアウトの三振に倒れています。ボール。第2球投げた、ストライク。投げました、インロー、フォークは外れてボール。さあ4球目、インコース低め空振り、タイミング合いません。第5球投げました、打ちました、ビシエード、ボールを掴んだ、小熊取ってアウト、スリーアウトチェンジ。ジャイアンツクリーンナップを三者凡退で抑えられてしまいました。4回の表が終わって2対1ドラゴンズ、1点リードは変わりません。4回の裏、これからドラゴンズの攻撃に入ります。トップバッターは高橋。
投げました。初球空振り。第2球投げました。見送ってボール。第3球3球目空振り。少し迷ったか。次が4球目投げました。ボール。次が5球目148キロ直球空振り三振。バッターは7番福田。第1打席はセンターフライに倒れています。第1球投げた。危ない球。投球これから2球目外の球空振り。第3球を投げた。ストレートはもう。次は4球目投げた。4球目空振り。タイミング合いません。追い込んで投げた。148キロ直球空振り三振。2者連続三振になりました。第1球投げた。内角高め見送ってストライク。まずは入れてきました。さあ次の投球投げました。打ちました。あっと引っ掛けた。ファール。投球は3球目投げました。ストレート。空振り三振。山口見事なピッチングです。さあリプレイです。山口この回見事な投球でした。4回までが終了しまして2対1ドラゴンズ無得点で終了です。5回の表これからジャイアンツの攻撃に入ります。先頭バッターは岡本。第1打席はレフトフライに倒れています。第2球投げました。バッターの足元。第3球を投げました。アウトロー。ボール。次は4球目投げました。打った。内野ゴロ。高橋取った。一塁へ送る。アウト。これでワンアウトランナーはありません。バッターは7番長野。今日の第1打席はスイングアウト。第1球投げた。見送ってストライク。1球目ストライクからボール。第3球を投げた。見送ってボール。第4球を投げた。決まった。ストライク。次は5球目打った。痛烈な当たり。センター交代。これはヒットになります。センターからセカンドへ。長野ツーベースヒットを放ちました。ジャイアンツ同点のチャンスを迎えます。では改めてリプレイをご覧いただきたいと思います。右バッターボックスは8番小林。ジャイアンツ一打同点の場面を迎えています。第1球投げた。直球ストライク。第2球打ちました。左中間のフライ取りました。これで2アウト。ランナーは2塁変わりません。第1球投げた。決まった。ストライク。まずは見送りました。初球ストライクから第2球真ん中ストライク。第3球を投げました。打ちました。1、2塁間への当たり。1塁送球アウト。スリーアウトチェンジ。リプレイをご覧ください。得点圏にランナーを送りましたが同点に追いつくことはできませんでした。5回の表が終わって2対1ドラゴンズ1点。ドラゴンズこの回の攻撃はラストバッターから始まります。先頭バッターはピッチャー小熊。投げました。アウトローへストライク。第2球投げました。打ちました。ファウルボール。第3球を投げました。打ちました。ピッチャー真正面。ピッチャーから一塁送球アウト。これでワンアウトランナーはありません。バッターはトップに帰って平田。第1球投げました。直球見送ってストライク。第2球投げた。インコース低め外れてボール。第3球を投げた。打った。左中間へのヒット。平田いいバッティングを見せました。先ほどのプレーです。左バッターボックスは2番京田。今日はレフトフライとファーストフライ。第1球決まった。ストライク。第2球投げた。インロー空振り。タイミング合いません。
追い込んでから投げた直球空振り三振山口見事なピッチングです。バッターは3番大島。第1球投げた初球外れても第2球投げました決まったストライク。第3球を投げましたアウトコース低めいっぱいストライク。次は4球目投げました低めボール球打ったこれはセカンド正面アウト。スリーアウトチェンジ。一塁ランナー平田残塁に終わりました。前半が終わりまして2対1、ドラゴンズこの回の攻撃は0で終わって、ゲームはこれから後半6回に入ります。右バッターボックスはトップバッターの楊、通算105本塁打まであと9本としています。今日はセカンドフライとセンターフライ投げました。ボール第2球投げました低めボール。第3球を投げた打ちましたレフトの左ファール。次は4球目投げた危ない球。第5球投げたストレート見送ってストライク。第6球を投げた打ったこれは内野ゴロ。ビシエド一塁踏んでアウト。これでワンアウトランナーはありません。左バッターボックスは吉川。第1球投げたボール。まずはインロー。第2球投げました打った引っ張った一塁線鋭く切れていきましたファールです。投げました危ない球。投球これから4球目外のボール引っ掛けたビシエド交代ファールボール。第5球投げました完全に外れたボール。第6球を投げました打ちましたこれはサード正面あっと送球それたサードのエラーが記録されます。さあワンアウトから同点のランナーが出ました。まずは一塁牽制タッチはセーフ。もう一度一塁牽制球です。第1球投げましたボール。第2球投げた決まってストライク。投げた3球目空振りバッター追い込まれました。第4球を投げたボール。第5球投げたアウトコース低め見逃し三振。小熊降板右の佐藤今シーズン初のマウンドに上がりました。ジャイアンツ打線相手にどういった投球を見せるのか。第1球ボール。第2球投げた打ちました破ったライトからサードへマギーナイスバッティングです。ジャイアンツ同点のチャンスを迎えます。バッターは5番ゲレーロ今日は三振とファーストゴロ。投げました初球空振り。第2球投げましたボール。第3球を投げました打ちましたセカンドこれは守備範囲内アウト。スリーアウトチェンジ。さあリプレイです。二塁までランナーを進めましたが同点には至りませんでした。6回の表が終わって2対1、ドラゴンズ依然1点リード。6回の裏これからドラゴンズの攻撃に入ります。トップバッターはビシエド投げました初球スライダー空振り少し迷ったか。第2球投げましたまたも空振りこれで追い込みました。第3球を投げた外へ逃げるスライダー空振り三振山口3球で仕留めてみせました。第1球ストライク膝元厳しいところまずは決めてきました。投げたスライダー見送ってストライクこれで追い込みました。第3球を投げた1つ外してボール。次は4球目投げた危ない球。さあ投球は5球目投げた146キロ速球空振り三振2者連続三振。第1球投げましたボール。投げました2球目ストライク。第3球を投げました外角低め見送ってストライク。ワンボールツーストライク追い込んでいます。第5球投げました
これはバットの根元、ショート右横のフライになりました。掴んでこれで3アウトになります。名古屋ドームからお送りしております。中日ドラゴンズ対読売ジャイアンツ、中盤まで終了しまして2対1、ドラゴンズゲームはいよいよ終盤戦に突入します。先頭バッターは岡本、今日はレフトフライとセカンドゴロ。第2球投げました、打った、ヒット、岡本いいバッティングを見せました。今日初めてのヒットになりました。では改めてリプレイをご覧いただきたいと思います。バッターは7番長野、これが3度目のバッターボックス。第9、危ない球、投球これから2球目、決まった、ストライク、投げた、ボール。第4球を投げた、打ちました、バットの先っぽフラフラッと上がった、掴みました。これでワンアウト、ランナーは一塁変わりません。ドラゴンズここはバントに警戒します。投げた、1球目ストレート空振り、いきなり151キロ。第2球投げた、打ちました、センター前に出る、取りました、ランナー一塁に戻ります。これで2アウト、ランナーは一塁変わりません。第9、投げた、初球はストライク。第2球投げました、打った、取って、これで3アウト、チェンジ、一塁ランナー岡本残塁に終わりました。7回の表が終わって2対1、ドラゴンズ依然1点リードを保ってジャイアンツピッチャーを変えてきました。山口降板、ここでマウンドに上がったのはマシソン、今日2番手としてマウンドに上がります。期待しましょう、注目の投球です。第9、投げました、外れた、ボール。第2球、内角低め見送ってストライク。第3球、これは引っ掛けた、ファウルグラウンド、キャッチしています。リプレイをご覧ください。バッターは代打藤井、ドラゴンズ続けざまに代打を起用してきます。第9、投げました、アウトロー、際どい球、ボール。第2球、投げました、アウトコース高め、空振り、153キロのまっすぐ、打った、流し打ち、切れていきます、ファウル。第4球を投げました、外角高め、外れてボール。第5球、投げた、空振り三振、ピンチヒッターは野本、ドラゴンズ代打攻勢に出ます。第9、投げた、ストライク。第2球、打った、打球はサード後方、取りました、これで3アウト。マシソン下位打線を三者凡退、0点に抑えています。7回までが終了しまして2対1、ドラゴンズラッキーセブンは佐藤降板、右の又吉、今日3人目のピッチャーとして登板です。今日は配球にも注目したいと思います。第9、投げた、まっすぐ見送ってストライク。第2球、投げた、インロー見送ってストライク、追い込んで第3球を投げた、1球外した、ボール。次が4球目、投げました、危ない球、投球これから5球目、スライダー、ボール。第6球を投げました、打ちました、内野ゴロ、ビシエドボールを取る、ビシエド1塁ベースを踏んでアウト。バッターは2番吉川、これが4度目のバッターボックス。第9、投げました、見送ってボール。第2球、投げました、2球目空振り、タイミング合いません。第3球を投げました、低め外角ストライク、バッター追い込まれました。第4球を
投げた、完全に外れた、ボール。投げた、打ちました。さあ6球目、投げた、アウトコース低め、スライダーは外れてボール。投げた、打った、三遊間のゴロ、強打、掴んだ、一塁送球、頭から滑り込む、アウト。これでツーアウト、ランナーありません。右バッターボックスは3番坂本、ここまで2打席連続三振。打った、これは強烈、入れば同点だ、いった、入った入った、ホームラン、今シーズン第1号同点ホームラン、左中間スタンドに叩き込んだ、シュートを完璧に捉えました。素晴らしい一発にチームメイトも祝福。さあ先ほどの同点の場面です。バッターは4番マギー。第9投げた、初球空振り、タイミング合いません。第2球投げました、このボールも空振り、バッター追い込まれました。第3球を投げました、1球外してボール。投げました、流し打ち、どうだ、ビシエド自らベースを踏んで3アウト。8回の表が終わって2対2、ジャイアンツ同点となっています。ジャイアンツピッチャーを交代します。マシソン降板、マウンド上は沢村、今日3番手としてマウンドに上がります。どういった立ち上がりを見せるか。第9投げました、初球空振り、少し迷ったか。さあ次の投球、投げました、スプリットはボール。第3球を投げた、空振り、タイミング合いません。投球これから4球目、打ちました、坂本ボールを掴んだ、一塁へ送る、アウト。これでワンアウト、ランナーはありません。左バッターボックスには強打、第9ボール、第2球投げた、危ない球。第3球はツーシーム決まってストライク。さあ4球目、打ちました、ファール。次は5球目、打ちました、これは内野フライ、岡本落下点に入った、掴みました、これでツーアウト、ランナーありません。左バッターボックスは3番大島。第9投げた、ボール、まずは外。さあ次の投球、投げた、ボール。第3球を投げた、ストレート空振り、タイミング合いません。第4球を投げました、打ちました、フラフラっと上がった、取ってアウト、スリーアウトチェンジ。沢村上位打線を三者凡退に仕留めています。8回の裏が終わりまして2対2同点です。又吉降板、マウンド上ピッチャーはロドリゲス、今シーズン初のマウンドに上がりました。今日はどんな投球を見せてくれるのか。第9投げました、インロー際どい球、ボール。第2球投げました、カットボールはボール。第3球を投げました、3球目ストライク。第4球を投げました、打った、マウンド前方、掴みました、これでワンアウト、ランナーはありません。第9投げた、ストライク、いきなり150キロ。第2球投げた、あっと引っ掛けた、取りました、これでツーアウト、ランナーありません。バッターは7番長野、今日はここまで3打数1安打1三振。第9投げた、初球空振り、初球空振りからボール。投球はこれから3球目、ツーシームはボール。第4球を投げた、4球目ストライク、追い込んでから投げた、打った、レフトフライ、飛距離は出ています、掴んでこれで3アウトになります。ジャイアンツ三者凡退に打ち取られました。9回の表が終わって2対2、現在同点です。ジャイアンツピッチャー交代です。沢村降板、右の宮國、今日4番手としてマウンドに上がります。ドラゴンズ打線相手にどういった投球を見せるのか。投げました、ボール。
第2球。投げました。スライダー空振り。少し迷ったか。投げました。ストライク。追い込んでいます。第4球を投げました。打ちました。セカンド左へのゴロ。アウト。これでワンアウト。ランナーはありません。左バッターボックスはアルモンテ。今日4度目のバッターボックス。第1球。投げました。完全に外れた。ボール。投げた。ボール。第3球を投げた。3球目ストライク。さあ4球目ストライク。追い込んで第5球投げた。ボール。さあ6球目内角低め外れてフォアボール。ドラゴンズ代走を送ります。工藤一塁に入りました。バッターは6番高橋。第9工藤スタート。投球ボール。キャッチャー二塁送球。タッチはアウト。盗塁を阻止しました。先ほどのプレーです。投球これから2球目外れた。ボール。投げた。ボール。第4球を投げた。4球目ストライク。第5球投げました。直球ストライク。インコースへ。第6球を投げました。結局フォアボール。この回2人目のフォアボールです。バッターは7番亀沢。第1球投げました。ボール。第2球投げました。決まってストライク。タイミング合いません。投球はこれから3球目。打ちました。ショートバウンド。ボールを取った。飛び込んだ。坂本うまくさばいています。スリーアウトチェンジ。一塁ランナー残塁です。9回まで終了しまして2対2延長突入です。ロドリゲス降板。右の福谷今日5番手としてマウンドに上がります。ジャイアンツ打線相手にどういった投球を見せるのか。第1球投げました。縦のスライダー。ボール。第2球外を際どい。ボール。投げた。引っ張った。ライナー破った。ライト前ヒット。クリーンヒットです。大城ナイスバッティングです。さあノーアウトで勝ち越しのランナーが出ました。代打は亀井。に代わりましてバッター亀井。第1球投げた。ボール。ドラゴンズここはバントに警戒します。一塁牽制球を送ります。タッチセーフ。吉川走った。投げた。ストライクになった。ボールを。これは悠々セーフ。盗塁成功です。吉川今シーズン初盗塁を決めました。ドラゴンズ外野は浅めの守備を取ります。見送ってボール。第4球を投げた。インコース引っ張った。スタンドに入りました。ファール。ドラゴンズ外野は浅めの守備を取ります。打った。ファールボール。第6球を投げた。打ちました。第7球を投げました。胸元へズバッと決まって見逃し三振。さあリプレイです。打順は1番に帰って両通算100号本塁打まであと9本としています。今日はここまで4打数ノーヒット。第1球投げました。内角際どい球。ボール。第2球投げました。2球目ストライク。投げました。ボール。次が4球目。投げました。打ちました。フラフラッと上がった。高橋余裕があります。掴みました。これで2アウト。ランナーは2塁変わりません。に変わりましてバッター第1球投げた。バッターの足元。第2球投げた。見送ってストライク。第3球を投げた。見送ってストライク。さあ4球目流し打ち取って、これで3アウトチェンジ。では改めてリプレイをご覧いただきたいと思います。結局2塁残塁です。延長10回の表が終わって2対2同点です。ジャイ
ジャイアンツピッチャーを変えてきました。宮國降板、右のカミネロ、今日5人目のピッチャーとして登板です。ドラゴンズ打線相手にどういった投球を見せるのか。第9投げた、危ない球、投球これから2球目、危ない球。第3球はストレートはストライク、投げた、打った、ライトへのフライだ、取りました。これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは代打荒木。第9投げました、見送ってストライク、いきなり152キロ投げました。渾身のストレート空振り、これで追い込みました。追い込んでから第3球を1つ外したボール、投球これから4球目、ボール。第5球投げました、完全に外れたボール。第6球を投げました、打ちました、引っ掛けた、これは内野ゴロ、アウト。これで2アウト、ランナーありません。打順をトップに帰って平田、今日は3安打猛打賞。投げました、アウトコース高め、外れてボール。投げた、2球目ストライク。第3球を投げた、直球見送ってストライク、ワンボールツーストライク、追い込んでいます。ボール、アウトローへ。第5球投げた、156キロ直球、空振り三振、バットが空を切りました。最後はスイングアウトの三振で仕留めました。10回までが終了しまして2対2、現在と福谷降板、右の祖父江、今日6人目のピッチャーとして登板です。ジャイアンツ打線相手にどういった投球を見せるのか。第9投げた、縦のスライダー、ボール、まずは低め。第2球投げた、低めのボール引っ掛けた、ファール。投げました、かすっただけになりました。第4球を投げました、ツーシームはボール。第5球投げました、内角低め、ボール。次がラストボール、投げました、打ちました、三遊間、ライナー破った、センター前ヒット、坂本いいバッティングを見せました。さあ、ノーアウトで勝ち越しのランナーが出ました。バッターは4番マギー、ゲッツーだけは避けたいところ。第9投げました、低めいっぱい、ストライク。1球目ストライクから、外角見送ってストライク、バッター追い込まれました。打った、流し打ち、ファールボール。第4球を投げた、危ない球、投球これから5球目、スライダー、見逃し三振。バッターは5番宇佐美、今日初めてのバッターボックス。第9初球を打った、ピッチャー返し、セカンドフォースアウト、アウト、ゲッツー、スリーアウトチェンジ。リプレイをご覧ください。今日2回目の併殺でこの回を終えました。11回の表が終了して2対2、同点です。ジャイアンツピッチャーを交代します。カミネロ降板、マウンドに上がったのは中川、今日6番手としてマウンドに上がります。まずは立ち上がりに注目しましょう。第9ボール、第2球投げた、2球目空振り。第3球を投げた、打った、左中間へのフライですが掴みました。これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは3番大島、今日はここまで4打数1安打1三振。第9投げた、スラーブ見送ってストライク。第2球投げた、打った、引っ張った、ライト前のヒットになります。大島ナイスバッティングです。さあ、ワンアウトからサヨナラのランナーが出ました。先ほどのプレーです。バッターは4番ビシエド、ここまで全打点を叩き出しています。一塁タッチセーフ、もう一回一塁へ牽制球。第9投げました、スラーブはボール。第2球投げました、ボール。一塁へ牽制球を送ります。
中川再三ランナーを牽制します。投げました、打ちました、いい当たり、ショートライナー、これで2アウト、ランナーは1塁変わりません。第9ランナースタートを切った、キャッチャー2塁へ送球、これは悠々セーフ、盗塁を許します。大島今シーズン初盗塁を決めました。ジャイアンツ外野は浅めの守備を取ります。打ちました、あっと引っ掛けた、1、2塁間のゴロ、アウト、3アウトチェンジ。さあリプレイです。ジャイアンツこの回2アウト2塁のピンチでしたが、なんとか踏ん張りました。11回までが終了しまして2対、祖父江降板、右の浅尾今日7番手としてマウンドに上がります。ジャイアンツ打線相手にどういった投球を見せるのか。第9見送ってストライク。第2球投げました、空振り。第3球を投げました、低め、パーム外れてボール。さあ4球目アウトコース、ボール。第5球投げた、ボール。第6球を投げた、ストライク、空振り三振。バッターは7番長野。第9投げた、完全に外れた、ボール。さあ次の投球投げた、打ちました、左中間へ持っていきましたがヒット。ちょうどいいバッティングを見せました。さあワンアウトから勝ち越しのランナーが出ました。先ほどダイソーに起用されましたバッター吉川、第9投げた、危ない球、一塁牽制、タッチはセーフ。さあ次の投球、危ない球、一塁へ一つ牽制球を送りました。もう一回ここで一塁へ牽制球を送ります。浅尾かなりランナーの動きを警戒しています。ここは振ってきました、ピッチャーが左へ転がした、荒木取ってアウト。さあ得点圏にランナーを振ってきました。ジャイアンツ勝ち越しのチャンスを迎えます。初球フォークボール、空振り。投球これから2球目、ボール。投げました、決まった、ストライク、バッター追い込まれました。第4球を投げました、ボール。第5球投げました、外れた、ボール。投げました、打った、ライトへ飛んだ、ヒットになります。ライトバックホーム、亀井ナイスバッティングです。ジャイアンツなおもチャンスが続いています。さあこれが試合を決定づける場面となりそうです。第9危ない球、第2球ボール、第3球空振り。ファーストランナーをちらっと見て打った、バットが折れた、取りました、これで3アウト。では改めてリプレイをご覧いただきたいと思います。ものにできません。ピンチヒッターはどの上、第9見送ってストライク、初球ストライクから。第2球高め、スラーブ外れてボール。投げました、3球目ストライク。第4球を投げた、打ちました、左中間へ上がった、ヒット。ドローンでいいバッティングを見せました。今シーズン1本目のヒットが出ました。バッターは7番亀澤、今日はファールフライとショートゴロ。投げた、初球から送ってきました、ピッチャーが左へ転がした、吉川取ってアウト、ランナー2塁に進みました。ジャイアンツさよならのピンチとなりました。第9ストレート見送ってストライク、インコース低めに入れてきました。
投球これから2球目、ストレート見送ってストライク、もう追い込んでいます。第3球を投げた、流し打ち、どうだ、切れていきます、ファール。次は4球目、投げた、インハイ、空振り三振。バッターは9番荒木、今日2度目のバッターボックス。第1球投げた、初球空振り。第2球投げました、直球ストライク高め、さあ2ストライクと追い込んだ。第3球を投げました、インロー、空振り三振。中川3安打になります。引き分けで終了です。ご覧いただきました一戦は2対2引き分けで終了しています。実況担当は堂前秀夫で名古屋ドームからお伝えしました。